今日練習するのはひまわりの思い出。どんな曲か聴いてみてね。楽譜の始めに夢のようにと書いてあるから、柔らかく優しく夢見るように演奏できるように練習してみよう。左手の最初の小節、下のレの音が3拍伸びて1拍休んで、1番で弾くファのシャープが2拍になっているから、両方弾いて和音のようになってから2拍伸びるよ。レとファを交代するのではなくて、レは弾いたまま、レ、ド、シ、これは3拍ずつ。上のファは、1、2、3、1、2、3、1、2、3と、いつも1拍目を休んで、2つ伸ばして和音を作るよ。1、2、3、1、2、3、1、2、3。いつも親指のファのシャープが小さめになるといいね。2段目も同じで、ミを伸ばしたままソを軽く、ミのフラットを弾いて3拍伸ばしたまま、上にソが重なって和音になって、こういう形になるね。左手の一番最初に弾く1拍目はレドシラミミレドというふうに順番に並んでいるよ。レドドシシラ。3段目から4段目にかけては長く、1小節目、2小節目、3小節目、4小節目、次の段の5、6小節かけて、レドドシシラと下にだんだん下がっていっていることに気をつけよう。右手のレガートを見てみると、同じ音が2度続くところは、鍵盤が全部上がる前に次を弾いて、切れないようにしっかり練習しよう。2段目も同じで、このソとソがつながるところ、指を持ち上げずに、鍵盤が全部上がる前に次の音を弾いて、ソの音がなるべくつながって聞こえるように練習してみよう。4段目のミファソラと上っていくところは、最後のラにポルタートの印があるから、ふわっと浮かんでソファミと降りてくるよ。ふわっと浮かんで、このソからラにふわっと浮かぶところもしっかり練習してみよう。この曲では臨時記号が何箇所か出てくるから、よく確認してミのフラット、もともと調合でついていたドがナチュラルになるところ、シのフラット、間違えないように注意深く読んでね。最後に全部合わせて弾いてみよう。夢の中で優しい気持ちになっているように演奏できるといいね。それじゃあまたね。最後までご視聴くださりありがとうございました。今後も不定期ではありますが、
新しい動画をアップしていこうと思いますので、もしよろしかったらチャンネル登録をお願いします。また気に入った曲がありましたら、グッドマークもよろしくお願いします。